あ、これ言ったらあかん言われとってんけど、ママが、あー、これ入らんわ、入らへんわってもたー言うてな。なんか今まで入っとった、ジーパンが入らん言うてな。一生懸命な足突っ込んどってん。ミルクな、見てて笑ってもてんけどな。ママな、体重計に、なんでこんな太ってんねん言うてな。ほら、コロナでな、休んどって、お家でおるねんけど、まあ、毎日な、食べて、寝て、食べて、寝て、してるからやろな。なんかな、4キロとか5キロ太ったー言うて。はぁ、この体重計壊れてんなんちゃうんって。コロナでな、太った人ようさん当てる言うてな、やっとったわ。みんな大丈夫？太ってない？でもな、見るな、この間、ミルク5キロあります、言うてな、お話ししたと思うねんけど、見るな、反対に痩せてん。今な、3.8 キロって言うとったわ。なんか、なんやろ、お散歩よう行ってるからかな、ママ、お家おるからな。だから、3.8 キロやったら普通のパピヨンやん、と思って。ほんでな、ショコラもな、てかパピヨン言ってほら、7キロ言うとったやんか、それもな、6キロになっとってんて。まあ、ショコラはな、あ、それでもでっかいけどな。雲を突き抜け星になる。この歌知ってる？なんかな、めっちゃ古い歌やねんけど、ママがな、最近よう歌ってんねん。もう一回聞きたい？空を飛ぶ、街が飛ぶ、雲を突き抜け星になる。時を、時をが空を飛ぶ。って言うた。なんかな、おもろいからな、ミルクもな、歌ってみた。そんだけ。だからな、見るな、痩せ